いくら厳しい、あるいは貧しい状況だったとしても、望めば進学できる、学校教育をしっかりと高等教育を持ち帰る、そういう仕組みを作っているものということで、いわゆる静かな奨学金をスタート。安倍総理は今日午後、山口県下関市で開かれた児童養護施設の記念式典に出席しました。その中で安倍総理は、大学生などが返済不要で利用できる給付型奨学金について言及し、児童養護施設の出身者には来年度から先行して奨学金を支給することなどを訴えました。給付型奨学金制度は2018年度から本格実施され、安倍総理は様々な困難を抱えている子どもたちを支援していくと強調しました。